弾丸論破 V3 5章とかいう面白すぎる章。に対するみんなの反応集です。大間の死に放って死体を直接映してないから錯覚しがちだけど、シリーズで一番ひどい死に方だよね。結構降りるスピードゆっくりだったしね。毒で死んだとしても別に毒だから楽ってわけでもないだろうし、マジドンマイ。勝つためにここまでする大間やっぱやべえなと改めて思った。証拠映像ってゲーム中だと一瞬で潰された感じだったけど、実際は犀原たちも骨肉が潰れていく音を聞いたんだろうか。クライマックス推理で潰した後の効果音がシーンだったし、カメラで撮影してるから声出すわけにもいかないし、あの静かな格納庫に骨とか肉とか潰れる音や血の匂いが充満してたと思うとよく気が狂わなかったな、桃田。ってなる。一旦プレス止めて桃田と入れ替わったところで、大間が毒で死ぬのを待ってからプレスしてもよかったんじゃない？実際そうしたのかもしれんけど、桃田は何が何でも助手を人殺しにしたくないだろうから毒で死なせてから潰した説は否定派だけど、毒で意識を失うイコール死ではないし、それも含めて少しでも楽に大間を死なせるために何らかの形で気を失わせてから潰しした可能性もあるっちゃある。ただ桃田がそれを提案したとして、大間は作戦の完遂を見届けないと満足しなさそうなので、やっぱ生きたまま潰されたのかなとも思う。この辺は個人の解釈によりけりかなぁと。お仕置き含めれば圧殺されてるキャラは何人かいるけど、お仕置きは上から重いものが降ってきてぐちゃっと一瞬で潰されてるのに、あのプレス機はじわじわ降りてきてゆっくり潰してるっぽいので、お仕置きよりだいぶきつい。これ本人の意思でやったってマジ？大間がただの被害者だったら犯人ヤバで終わるけど、共犯だったのでこれ発案した大間もヤバいが、実行した桃田もヤベえなになる。大間と桃田のどうせ放っといても死ぬから最後にでかい花火あげとくかみたいな散り方、気持ちよくて好きなんだよな。映像のために桃田もあの大間が操作するプレスに寝っ転がる度胸がやばい。台本作ってるくらいだし、あれで死ぬ覚悟ができているであろう大間もやべえ。夢野にクロスボウ運んでもらった時点ではあくまで大間の無力化のために使う予定で撮影はなし。春川を殺人犯にしたくなかったためとはいえ、首謀者を名乗ってる大間を毒屋からかばう。真相にたどり着く前にここまで念入りに、桃田は人殺しなんて絶対にしない人だよと描写しておいてからの弾丸論破史上最もひどい殺し方をした事実が明かされるの、本当にすごい構成だなと思う。真実はわからんけど、大間は多分怖がるどころか、これでクソつまんねえゲームをぶち壊すことができるってな感じで満足して死んでそうだなって思う。大間のことだし、最後の感情すらも嘘で塗り固めてる可能性もあるけど、大間はあくまで自分のプライドのためだけに黒幕と戦ってるってのが良かった。散々他人に迷惑かけて嘲笑ってピエロみたいなことして、性格が読めないことしておいて、自分がいいようにされて腹が立つって人間味が溢れてるとこがいい。四章の件とか反省せずに悪党のまま死んでくれてるのが最高。めっちゃ単純なオタクだから、大間のことも桃田のことも四章で大嫌いになって五章で大好きになった。どっかの章で桃田が大間のことはいつも本気で殺し合いを楽しんでるわけじゃねえだろみたいなこと言ってたけど、大間が死んだ後でそれが大当たりだと判明するの2周目で気づいて膝を打った。わかる。でもその時点で大間の真意ほぼ正解してたくせに、死ぬ間際大間本人の口から聞いた、こんなゲーム楽しいわけないだろわ、俺の同情引くための嘘だろっつったとこ信じられなさすぎて思わず二度見した。も桃田さんってなった。ラスト本音説は、自分に嘘をつく云々が三章夢の絵の言葉とリンクしてるのも大きいのかな。五章裁判を生き残ってたメンバーの間でも、最後だしさすがに本音だったのでは？どうせ嘘だろって意見割れてたからだろうけど、三章のあのくだりから推察してる人も多いだろうね。あとは大間の嘘つきが、カメラが回っていることを意識しているからだとすれば、作中で唯一カメラにさらされていないあの時だけは本音だったのではとか。一応六章裁判まで行くと、犀原たちも大間くんは絶望の残党じゃなくてゲームを乗っ取るために黒幕を語って殺し合いを終わらせようとしてたっていう見解になってたから、最終的には本音の涙だと思われてるのかな。そもそも大間の死の直前のセリフは桃田しか知らないから嘘の可能性だってあるんだ。だから本当に桃田が真意を分かったかさえ謎。大間は普通に悪党だと思うから、ダイスの人殺しはしないみたいなルール必要かなって感じる。さすがに4章で自分の手で人を殺してないからセーフみたいなつもりでやってたのならすっごい嫌なんだけど、大間は何もわからないからいいように想像することはできるぞ。五章の展開に持っていくため、自分を黒幕だと思い込ませるためにどうしてもダイスの心情を曲げてでもゴンタを利用して殺人を起こす必要があった。自分を敵だと思わせたいなら純粋でみんなからの好感度も高いゴンタは最高のターゲットだったし。
結果として思惑通りに行ったけど、ダイスの心情をねじ曲げ、何よりも忌むべき殺人を起こした責任を取るためにダイスの制服を脱ぎ捨てて死んだ、とか。ほえ、なるほど、大馬が最後に服脱いで死んだ理由ずっと疑問だったけど、その説だったら熱いな、いいな。V3 の5章のそれぞれの関係性好きなので、桃田が大馬をちゃんと殺そうとしたけど間に合わなかった説は結構好きなので推したい。結果的に本当の黒は春川だけど桃田は嘘をつき通して死んでいったっていうやつ。この事件を馬はプレスで死んだのか毒で潰れる前に死んだのかは黒幕のカメラは使えないし、桃田もボタンを押すために離れるから大馬にしかわからないってところまで大馬の手のひらに転がされてる感あって好きだわ。これ運営側が黒判定できなくなってる時点でもう殺し合いが成立してねえんだよな。大馬に関しては味方いない中で最大級やりきっていきやがったのはすごいと思うわ。そもそもなんで大馬は桃田拉致してえぐい猿格納庫に引きこもったんだっけ？その理由も結局明らかになってない。自分が見た説は、一、外の世界への希望を絶って殺し合いを終わらせるためには桃田のような無根拠な希望を掲げて他人を扇動する奴がいると邪魔。実際、他の皆が思い出しライト当てられるまで絶望しきってたのに桃田はなんか勝手に一人でメンタル回復してる。二、大馬は桃田が首謀者だと思っていたので、桃田を隔離すれば殺し合いが終わると思っていた。三、二とは逆で大馬は桃田が首謀者ではないという何らかの確信を得ており、初めから自分の計画に巻き込むつもりで監禁していた。の三つだったかな。自分は大馬の計画の抜かりなさからして三じゃないかなと思ってるが。大馬って四章の動機を一人で使って五章でその内容を語ってるんだけど、それ、この最終学園は巨大な宇宙船だったり、別の星へ向けて旅立ったのに首謀者が操作して宇宙船を地球へ戻しただったりと素直に受け取れば、そんなことできるの宇宙飛行士の桃田しかいなくね？ってなる内容なんだよね。このことから考えるに、チーダンが4章で用意した動機っておそらく、3章の連続殺人を受けて一刻も早く首謀者を倒し全てを終わらせたいという心理に首謀者のヒントを与えることだったんだと思う。本来は、桃田が首謀者だと疑われて奄美の時みたいに殺される、もしくはゲームに干渉できないよう隔離され、その間に病死、首謀者は死んだはずなのに学級裁判が繰り返されるという絶望をやる予定だったんじゃないかな。ただ大馬はかなり早い段階で、この殺し合いは誰かに見られていると気づいていたから4章の動機の内容がすぐに嘘だと見抜いて、この状況で首謀者にされかけてる桃田は首謀者じゃないと確信したんだろう、と思ってるんだが、どうだろう。5章の感想、シンプルに、桃田の演技力やば、お前何者？だった。わかる。そして2周目、これ桃田が言ってんだよなと思うとなんかじわじわくる。大馬のふりしてる桃田、当たり前だのクラッカー。にゃーが、ネタが古いぞ。お主はいくつじゃとか言ってたけど、確か桃田って祖父母と暮らしてたから伏線だったと言えなくもない、のか？たまに、江ノ島みたいなわからん単語出されたら、おいそんな単語台本に書いてねえぞ。って感じで単語が口に出ちゃう桃田好き。大馬&桃田がいない間にツムツムが持ち出した思い出しライトの情報はマジで二人とも知らないから、サイハラが何言ってるかわかんねえってなっちゃうよね。江ノ島？希望？絶望？ここ中で全力で台本めくってそうで本マスコ。一周目プレイ中は全然わからなかったけど、桃田の演じる大馬は本物の大馬よりテンションが高いしブリッコ感が強いって感想を見かけて、二周目やったら確かにテンション高めでブリブリしてて草生えた。あれ、桃田も大馬のこと心底を疑ってたんだな、と思ったし、分かった上で見ればかなり違和感あるのに、あの場にいた誰からも、大馬ってこんなキャラだっけ？って言われなかったの大馬の人望なさすぎておもろい。百田のうまい目は後から見返すと結構ガバいんだけど、一周目だと桃田に嘘や演技がうまくクレバーなイメージがほぼないせいで普通に騙された。中身大馬じゃないかもとは思ってたけど、桃田がこんなこと言うはずないし、やる意味わからんし。大馬がどこまで気づいてたのか最後までやってもわからないのすごい。二周目やるともしかしたらここ気づいてたのかと取れなくもない言動はちらほら見受けられるが、たまたまなのか本当にそこで気づいていたのか、気づくまではいかずとも引っかかりは覚えていたのかわからない。俺は立場上知っててもおかしくないけどね、とかちらほら黒幕めいたセリフを2章あたりから吐いてるんだよね大馬。1章でモノクマーズがルールに厳正だって言ってる時点でもうこの殺し合いは偽物、外で見てる連中がいる、には感づいてたと思う。キーボの内なる声とかもタクシー無線でしょ？って案に外ととの通信を示唆してたし。5章でキーボが格納庫内の大馬説得しに来た際一切会話を拒んだけど、もうこの時にはキーボはモノクマ側の手先、もしくはモノクマの監視装置とかって思ってたのかもね。大馬は真実は知ってなくても知ってるふりをするだけで十分効果があるってことを熟知してるのが強いよ。
チー団的に一番きつかったのは大馬が首謀者名乗り出て犀原たちが丸一日以上何もせずに過ごした間だと思う。全く動きなしの放送事故状態、そして急遽慌てて作った思い出しライトの設定が矛盾点ありまくりだった。大馬の立てた計画ではこれが一番のダメージだったと思うぞ。みんなから外の世界への希望を奪って絶望させて殺し合いを起こらなくするが最初の殺し合い止めるためのプランだとしたらこれで半ば成功してたんだよな。考えると6章は天宮赤松の冤罪事件、アンジー茶柱によって目覚めた夢のが黒幕部屋の隠し通路発見、ゴンタイルマ大馬トリオによる吸引機等死んだメンバーたちによって助けられててすごい胸圧。これ器用は白金がトイレに行っていたっていうのはこれ清の証言があってわかったことだから、最後の切り札を提供したのは実はこれ清なんだよね。5章の展開が熱くて好きなので大馬と桃田はチー団に一泡吹かせててほしいとは思っちゃいるんだけど、この二人ってだいぶ意図的についにされてんなと感じるので、チー団が初めからこの二人が共謀して何かする想定でデザインしててもおかしくはないかもって思ってる。5章の展開素直に感動したいから嫌だけど、ついになっている要素は、研究教室の位置が桃田は最上階で大馬は地下、かっこ位置的に直上直下説もある、超高校級の宇宙飛行士の研究教室へ繋がる扉の上にかけられた装飾が大馬のスカーフと同じ絵、超高校級の相当の研究教室の天井には星座の装飾がある椅子もなんかロケットっぽい形。赤系、青系の違いはあるけどどちらもイメージカラーが、偽証の紫、かっここれに関しては赤松も、モノクマ曰く、大馬は長生きしそう、桃田は早死にしそう。西原とキーボがプレス機で生体センサー実験してたせいで、プレス機が一瞬停止したのはおかしいって見破られたのまだ面白い。大馬の考えた作戦には何の穴もなかったし、桃田も決定だとなるような証拠は一つも残さなかったのに、ロボットと探偵のサイコパス実験がピンポイントでトリックの穴ついてくるとかどんなミラクルだよ。なんというか大馬って不運だよね。2章の虫な誤解は自業自得だけど、3章では床板踏み抜いて頭から流血するし、4章では殺されかけるし、予定外のトラブルでゴンタが記憶失ってるし、5章では暗殺されかけてこんなこともあろうかと用意しておいたプラン B を命がけで遂行したのにサイコパス実験で見破られるし、こりゃ大吉じゃなくて小吉ですわ。無印ではないぎ、スーダンでは狛江だと、幸運たちがスポットライト浴びた5章を不運な大馬が努力と根性でめちゃくちゃにしたって構成は正直めっちゃ興奮したので大好き。V3 は答えがないのが答えみたいなもんだからいろんな解釈があっていい。登場人物めっちゃ嘘つくし、チー団も結構大雑把な運営してるしで、あれも嘘だったら？言及されてないけど裏でチー団がこういうことしてたら？まだ伏せられている真実はいくつある？と考えていけばどんな説も正解っぽくなるんだ。信じたいものを信じろ。